デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このガイドでは、Xiaomiロボット掃除機のバッテリーを交換するための手順を詳しく説明します。まず、必要な工具を用意しましょう。主に、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして清掃用のブラシが必要です。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 最初に、ロボット掃除機の底面にあるネジを外します。プラスドライバーを使い、ネジを取り外していきます。この時、ネジをなくさないように注意しましょう。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 時に、カバーを外します。カバーを外す際には、慎重に力を入れずにいってください。カバーが外れたら、内部のバッテリーにアクセスできます。バックスラッシュ N バックスラッシュ N バッテリーは通常、クリンチングされたコネクターで接続されています。ここで、バッテリーを取り外すためには、コネクターを慎重に引き抜く必要があります。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 新しいバッテリーを取り付ける際も同様に、コネクターをしっかりと接続します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門的な診断が必要な場合にも、義務のない専門診断を利用できます。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 時に、内部を清掃しましょう。バッテリーを交換する際に、内部のホコリや汚れを取り除くことが重要です。清掃用のブラシを使い、センサーやモーター周辺を丁寧に掃除してください。バックスラッシュ N バックスラッシュ N すべての部品が元通りになったら、カバーを再度取り付けます。ネジを締める際は、強く締めすぎないように注意しましょう。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 最後に、ロボット掃除機を充電し、正常に動作するかどうかを確認します。修理前の見積もり提供も行っているので、何か問題があればお気軽にご相談ください。これで、Xiaomiロボット掃除機のバッテリー交換は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。